何か言おうか坂本龍馬中川おまんかお前は土佐金納党岡田伊蔵伊蔵この男がさっき話した男じゃ 先生はこいつがいきなり金の党の筆頭優雅じゃ。党結成の苦労も知らんもんがどういて筆頭ながじゃ筆頭は党の第二席おいたらい、いぞおまんが筆頭になるんがすじぜよ。金の党ってのはどうしにも剣を向けるのか。誰もおまんのことをどうしと認めちゃらんだぜよ。 坂本伊蔵は金労等一の見学じゃ。一トを言うんじゃったらきっちりその強さ見せてもらうやないかやったね伊蔵江戸帰りがなんぼでもんじゃい抜かんでも切る覚悟決めやどうやら お前には手抜く必要がねえようだなあっ 異とか言ったな <laughs> お前は確かに強いだが人が斬りたくて金納刀にいるんだったら今すぐ抜けるんだなはあ武智の兄弟が作った金納刀はそういう組織じゃねえ <laughs> 党内の仲間にもきちんとお前の口から伝えておけ。 坂本龍馬に文句があるならいつでも相手になると世話かけたな見てたのか ああ1年前より確実に強くなってるなお前たくどうなってんだあの連中は金労党の名がなくぜあれが土佐合誌の現実なんだよ現実合誌という身分が理由でろくな教育も受けられないまともな仕事に回りつけないそんな彼らにとって ノは唯一の希望であり誇りとなってるだからいきなり筆頭になった俺をやっかんだってわけか許してやってくれ彼らにも彼らなりの志があるだから俺は連中を金の音に仕入れたどんな人間にもこの国の未来を考える資格があるはずだからな未来かさあそのためにも ささっさと土佐の身分制度をぶっ壊して次の国づくりを考えないとなだあ,あ龍馬難しい話は分かるねだが一つだけ分かったことがある何だ土佐も金の塔もそして俺もまだまだ半端もんだってことだ よしそれじゃあおやすさんのところに行こうお前の準備はいいかああ行こう白いは俺が案内しようついてきてくれ江戸での修行はどうだったここと違って強いやつがゴロゴロいるんだよな それにしてもお前さらに強くなったんじゃねえがその腕当てにしてるぜなあ子供の頃雨の日に神川で泳いだの覚えてるかあの時お前ふんどし流されて大変なことになってたよな <laughs> 懐かしいな アンペーータどうした龍馬城に登るのは生まれて初めてだ見上げりゃいつでもすぐそこにあったのになああゴーシ士はみんなそうだ俺もまだ数えるくらいしか来たことはねえ これで役者が揃った。ええ、話は聞いただろうな。リオマ。わしたちはこれから土佐藩の老人たちに引導を渡し。土佐藩を改革する。上司に白札。合祀に合祀。そういった無意味な階級のない。土佐藩へと変えるために。ああ おさん金の図はもう高知場法院の準備はできています。いつ結婚しますか <laughs> わしは気が短いんでな。明日だ、そこで全て型をつけるずいぶん急だな。急だとバカを言うな。わしたちはお前が江戸から戻ってくるのを待っていたんだよ。そういうことだ。明朝 金の党は500人全員を武装させて城を囲め上司が何を言おうが決して動かず老人たちの目にその姿を焼きつけろその後城の中のことはこのわしに任せてくれそんなに簡単に行くものなのか <laughs> 言ってくれるなここまで来るのに俺とおやすさんがどれだけ根回ししてきたと思ってるんだただし その前に一つだけ気がかりなことがある何だ龍馬お前土佐勤王党の筆頭になったそうだなああそうだかアンペータ筆頭に任命したのはお前かそうです何か問題でもこの計画が成功し老人たちが消えた後 金納党は土佐で大きな力を持つことになるだろうだがわしは坂本龍馬という人間は金納党の筆頭にふさわしい男だとは思ってないなあ何を言い出しきですかおやつさん前から俺と龍馬とおやつさんその三人で土佐を変えるって言ってたじゃないですか確かに言ったその思いは今も変わらん だったら待ってくれ俺は肩書きに執着はねえ筆頭にふさわしくねえってんならいつだって降りるだけだそういう問題じゃねえだろう龍馬わしさあどういうつもりなんですか二人とも勘違いしているようなので言っておくわしの真の考えは誰だ いいか龍馬逃げろこ,このままだとお前がわしを殺した犯人だと思われちまうで,でもで父さんは未来はお前に託したああおやさん おやしさんよっ吉田様おまんはおまんが吉田様をおのれ切れこのものを切り捨て